明日の紫外線予報です。明日はこのように広い範囲で日差しが届いて太陽が活躍します。日中は気温が上昇するところが多く、西日本や東日本の地域では25度近くまで気温が上がりそうです。体調管理万全にしてお過ごしください。では気になる紫外線の指数です。こちら紫外線情報を見ていきますと、広く強いレベルとなっています。特に西日本から東日本のエリアを中心に強い予想です。この時期は9月並みの紫外線量に匹敵すると言われております。気になる方、肌が弱い方は対策はしっかりと行いましょう。また詳しい内容はアプリウェザーニュースからも確認することができます。ぜひご利用ください。